私が私でいられる、ただ一つの世界。形なき永遠の笛の音が、無情に響き渡る。愛するあなたに、愛を告げることもできない。今はすべて、天涯魔境の夢の中にだけ。私は水木、あなたの名は天神。醜い戦いを収めるために高間ヶ原から地上に降りた神天神。あなたは火の一族の神様なのに、なぜ叶わないの？神を愛してはいけないのでしょうか？せめてあなたの心の中にとどめえぬ命にしあれば。水木の中に宿る天神、そして天神の中に宿る水木。道くねり一途の歩み、我が道の掟正し、立ち止まる。あまねくはその心ゆえ、涙して後ろ振り向き、呵責あるはわびしさに、惜しみけたのふたきく。ゆく雲も
着物よ。天の探るべか星見てあの歌聴く。神と俗界の歪みを正す真珠鏡を持つあなたなら、お願い、その鏡を拭いていただけませんか。真珠鏡が映し出す虚像でもあなたが映っているのですから。そしてあなたにも見てほしい私を。私
いの旅は果てしなく長い道。旅の終わりには帰るところがある。あなた。行き巡り、帰り来まではひたすらに。ただ時を待つ一筋の道。時は流れ、あなたへの思いはさらに募る。その折々の四季を楽しみ、歌い踊る俗界で、ひたすらに世をむさぼる心の身深く。優しくなけりゃ生きていけねえ。強くなけりゃ女にゃモテねえ。花も散るな歌舞伎あいっとるようだ。花も嵐も激しい時は飛沫に走る。嬉しい時は花祭り香る。優しくなけりゃ生きていけねえ。強くなけりゃ女にゃモテねえ。命かけて突き進む。夢はいつでも想いはあの子にこの子に捨てた未練の赤花を抱いてさよならだけが人生ならば奥ぼたんで笑ってやがれ。命かけて突き進む夢はいつでも
けた。今度ばかりは僕ほど本気わかっているさ。寂しさが辛い。命かけて突き進む夢はいつでも自由。霧に椿が鮮やかに、ほんの一輪咲いている。心意識を飾る心の気持ち、なんなえやえ嬉しい。命短し男磨け、おわら吹いて夢食いね。命かけて突き進む夢はいつでも自由。天神の耳にも届くほど、ひょうきんに響く祭り囃子。私に微笑みが戻るつかの間。マスラオは、友の騒ぎに慰もる。心もあらめ、今のこの時。草に名物たくさんありますが、日の元一を問うならば、のんみねえのんみねえ寿司食いね。俺を忘れなエビバディ。そぞろ歩きも目に青葉、山ほど研ぎす初月を。江戸っ子気取れば男は歌舞伎、鈴木や好きよってモテまくりゃ。一気といなせだエビバディ。喧嘩と火事と花火と女と祭りが好きだぜ。男は俺一人、かぶいてそおろよそおろ、あけまきはちまき江戸の花。俺が歌舞伎だエビバディ。ねえねえねえ、ちょいとそこ行くお兄さん、背の子を丸めちゃダメですぜ。ここは吉原、男は伊達に、よりてぃ方で四方で行ってか。ねえ、開いた切符だっけ、エブリバディ。喧嘩と火事と花火と女と祭りが好きだぜ。
する悪漢を討つ目的で果てなく旅する火の勇者悲願、愛する天神と共に明日への希望を持って常に親しく交わる仲間を従え、果てしない冒険に悲願は今日も進む。水木はいつまでもあなたたちを心の中で支えています。いつか寄り添うことをひたすらに信じながら。玉梓の使いの来れば嬉しみと、あがまち問うに同じ木空の海。
何事も恐れず、果てしない空想の世界、天外魔境を目指す火の勇者悲願、そして愛しの天神、その淡いで涙する私、水木の心の内。立てば立つ、いればまたいる吹く風と、波とは思う土地にあるらん。ここまでは天外魔境ゼロのほんの一コマなのです。この結末はゲームの中であなた自身が解き明かしてください。はい、お邪魔虫の平入りです。1995年の夏、ハドソン一座が全国15会場で展開した誰がハドソン夢祭りの中から楽しい歌の数々を紹介します。まずは卓球の愛ちゃんがテレビ CM の出演で話題になったサメガメのコマーシャルソング、サメラブ、清水美由紀ちゃんの歌でお聴きください。「
デジ名ション天外魔境風雲歌舞伎伝デデンの伝、ご存知の方も多いでしょうね。そう、あの足元兄弟の歌が装いも新たに復活したのです。天外魔境ゼロの中で何やら怪しげな商品を売る金銀商店、その自称店主赤丸こと杉山和子率いるアキンドーズが歌うアキンドの教訓歌、愛される主戦度。ボンバーマンの声優も杉山和子さんなのです。ボンバーマンのテレビコマーシャルは現在まで23の都道府県で撮影され、36作も制作されました。コマーシャルで使用された歌、つなぎ合わせて出来上がったのがこれ、あんた方どこさボンバーマン。歌はもちろんボンバーマンの杉山和子さん。
しいでしょ？今までのコマーシャルソングが全部入ってるんですって。ところで皆さんは、このボンバーマンのコマーシャルに敵キャラとして出演しているハニーちゃんとコテツって知ってるでしょ？その二代目ハニーちゃん役は、現在中学3年生の高橋千代美ちゃんなのです。実はこのコマーシャルのお邪魔虫が私。いつも荒井中さんを殴る変な役なの。それはさておいて、ハニーちゃんの歌、中学生活を思いっきりラップで歌う曲名は、ちょっとね。のテレビコマーシャル、これからも全国を走り回るのでお楽しみに。さて、お茶の間の人気ゲーム桃太郎電鉄がデラックスになって新登場。おなじみ黄色い電車に乗った桃太郎は妹ゆかちゃん、千代美ちゃんと同じ中学3年生です。ゆかちゃんの歌は新桃太郎伝説の金太郎の村のテーマソングなの。昔々あるところで、勇敢な桃太郎は村の大切な太鼓を凶暴な鬼から取り返したのでした。村人たちは大いに喜び、桃太郎の勇気をたたえ、盛大な盆踊り大会で桃太郎の一行を歓迎してくれましたとさ。愛と勇気のたたえ歌。
名残惜しいのですが、ハドソン一座特別公演ミュージカル天外魔境夢祭り CD 版、そろそろお時間となりました。天外魔境の壮大な世界、楽しいコミックソングで綴ったボンバーマンと桃太郎の世界、私たちハドソン一座はこの違和感にもめげず、これからもより一層楽しめる企画を提唱していく所存でおります。春の花満開、そして毎年恒例の夏のキャラバンにて、また皆様にお会いできることを楽しみに。ハドソン一座全員の今日の日はさようならで終演とさせていただきます。いつまでも明日の日を夢
最後に座長の新井忠より皆様にほんの一言お礼を申し上げます。なんだバカ野郎。